ニューエデンニュース。あなたをちょっと助けたい。ミルドット魔法ショップの提供でお送りします。こんにちは。ニューエデン各地で起こる様々な情報をお届けします。まずは、領主の城で開催されるパーティーのお知らせです。港町ゴートウルフの領主の城が、一夜限りで一般開放されます。城の1階ホールにてダンスパーティーが行われ、ダンス以外にも手品などの催し物があるそうです。領主の方から、皆様素敵な衣装でいらっしゃってくださいとコメントをいただいています。皆さん、パーティー当日はいつもよりおめかししてみてはいかがでしょうか。続いてのニュースです。健康診断のお知らせです。病院から各区域へお住まいの方全員に通知書が配達されます。目安となる来院日程日は通知書に記載されていますので、皆さん必ず目を通しておきましょう。地域ごとに順に発行しているため、到着時期にはズレがございますのでお気をつけください。詳細は通知書か病院の掲示板をご覧ください。最後にニューエデントピックスです。ニューエデンで今一番注目されるものをご紹介いたします。幼稚園で可愛らしい漫才が行われました。カエルと猫のパペットを使う芸人のバールさんが先日幼稚園にて漫才を披露しました。カエルと猫の愛らしいやりとりの後、突如出現した泥の手に、園児たちからは笑いの声が止まらなかったようです。漫才を披露したバールさんから、みんなを笑わせられてよかったにゃ。次はこの子たちをもっと大きな漫才のステージに招待したいにゃ。とコメントをいただきました。以上、ここまでがニューエデンニュースでした。この後は交通情報をお伝えします。交通情報センターからお送りいたします。交通情報、まずは馬車のお知らせです。西の都から森林街道の村を走る馬車が新しくなりました。車輪の軽量化に成功したことで以前より馬が疲れにくくなったそうです。1時間かかる道が45分ほどになると予想されています。最後に、花火大会での交通規制のお知らせです。オートラプラスにて、例年通り花火大会が開催されます。そのため、城と町をつなぐ橋が夜間の間、一時的に降り、馬車の通行は規制されます。詳しくは、オートラプラスの掲示板をご覧ください。以上、ここまでが交通情報のお知らせでした。この後は天気予報です。ここからはニューエデン各地の天気予報をお伝えしていきます。各地、今日は雨も降ることなく、一日晴れになるでしょう。西の都は高気圧に覆われて、おおむね晴れますが、気圧の谷の影響で夜遅くには雨の降る場所があるでしょう。朝にかけて雨が降る見込みです。午後、北部では寒気の影響で雪や雨が降り、南部でも曇り、夜遅くには雪が降るでしょう。また北部では昼過ぎから雷を伴うところがある見込みです。以上、ここまでが天気予報でした。続いては CM です。なんだか今日は寒い気がするけれど、昨日の夜は暑かったのよね。こうも気温の変化があると毎回お布団を調整するのが面倒だし、夜中に寝苦しくって起きちゃうわ。冬と夏のお布団を変えるのも大変なのに、一体どうすればいいのかしら。そんなお困りの奥さんにはこちら、お布団の中に放り込んであら不思議、ポカヒヤ魔法石です。
お布団カバーの中にこちらの石をポイッと入れておくだけで、あなたの体温に合わせてあったかくなったり涼しくなったりします。え？石を入れるの？それって硬くて寝ている時に体に当たって痛いんじゃない？いいえ、全く痛くないですよ。この魔法石、水銀のように液体なんです。パックの中に液状の魔法石が入っているので、寝ている間に石の角で体を痛めることはありません。ご安心ください。じゃあこの片手で収まる小さなパックをいくつ布団に入れればいいのかしら？これ1個でどんなサイズのお布団でも対応可能です。おー、なんてすごいのかしら。これで今日寒くても暑くてもぐっすり朝まで眠れるわ。お布団の中に放り込んで、ある不思議、ポカヒヤ魔法石、ミルドットでしか手に入らない。皆様お早めに。以上、ここまではニューエデンニュース。提供はあなたをちょっと助けたい、ミルドットでした。